レンズで撮った写真に比べるとゾーンプレートで撮った写真にはいろいろな特色があります。ゾーンプレート写真を見たとき、誰もが気がつく最大の特色はソフトな写真ということです。ゾーンプレート写真のゾーンプレート写真らしさを決めている原因はいろいろあるのですが、ここではゾーンプレートのソフトな雰囲気とゾーンの数の関係について考えてみます。ゾーンプレート写真の特色の代表としてソフトさについて強調しましたが、時にはゾーンプレート写真はソフトを通り越してとても不鮮明であるということも言われています。しかしそれは言い過ぎです。レンズレス写真としてはゾーンプレート写真はとても鮮明なのです。ピンホール写真はレンズレス写真の代表としてよく知られていますが、ゾーンプレート写真はピンホール写真より不鮮明だということもよく言われます。しかしそれは間違いです。この図の中央の2枚の写真を見てください。上がコチョウランのピンホール写真で、下がコチョウランのゾーンプレート写真です。この小さな写真を見ると上のピンホール写真の方が鮮明ですね。これらの写真を大きく伸ばしたものが左と右の写真ですが、右のゾーンプレート写真で見ると花びらの奥の模様まではっきり見えてピンホール写真よりシャープなことがわかります。ただゾーンプレート写真には薄い霞のようなもの、ハローと言いますがかかっていて、小さい写真だとなんとなく不鮮明な印象を与えてしまいます。もっともこのハローがソフトな感じを与えてゾーンプレート写真の魅力になっているとも言えるのですが、それでは本題に移りましょう。ゾーンプレートにもいろいろありますが、ここでは最も基本的なゾーンプレートである振幅型フレネルゾーンプレートについて見てみます。振幅型フレネルゾーンプレートはゾーンの数を決めれば全て相似形です。ここでは波長が可視光の中心波長である550ナノメートル、0.00055mm 用の焦点距離 50mm のゾーンプレートについて具体的な数値を挙げて話を進めます。ここで実際に計算して写真を撮って調べるのは、この図にあるようなゾーン数 N が9、27、81のゾーンプレートです。中心の透明な円の直径は 0.33mm で、同じような条件でピンホール写真を撮るときにちょうど良いピンホールの大きさでもあります。また透明ゾーンも不透明ゾーンもゾーンの面積は同じなので、外側に行くほどゾーンの幅は狭くなっていきます。このようにしてゾーン数が9、27、81のゾーンプレートの直径は 1.0、1.7、3.0mm になります。まずゾーンプレート写真の分解能を単純に調べてみます。これはゾーンプレートに平行光線が入射したときに焦点面上にどのような光の分布が得られるかを計算した結果です。平行光線というのは無限に遠くにある面積ゼロの点光源からの光のことですから、この光の分布が狭い範囲に集中していればシャープな写真が撮れるということです。ではゾーン数が9、27、81のゾーンプレートを赤、緑、青の曲線で表していますが、光軸上の焦点の位置では青い色のゾーン数81の場合が一番狭くなっています。被写体像を作り出す主要な光の集まりはこの細いピークの部分だと考えられます。焦点から離れた位置ではいずれの場合もある程度の光が見られますが、これらは直進する光であるゼロ次解説光が主な成分であると思われます。この結果を見る限り、ゾーン数を増やせばゾーンプレート写真はどんどんシャープになっていくようです。実際にこれらのゾーンプレートを用いて写真を撮ってみました。最初はコチョウランの花の写真です。
ゾーン数が9、27、81のいずれの場合も大きな違いは見られません。強いて言えばゾーン数が81の写真はハローの効果が強く出ていてややはっきりしていないように見えます。次はひたちなか市にある坂面磯崎神社のおみくじについてくる招き猫です。白い猫と金色の猫ですが、今度はゾーン数に関係なく割合鮮明に撮れました。ゾーン数9の写真もゾーン数81の写真もほぼ同じように見えます。バリ島の木彫りのキリンについても鮮明さはゾーン数にあまり依存しませんが、ゾーン数が多い方が霞の程度が強く感じられます。これは計算結果とも合っています。多肉植物のエケベリアについても前の写真とほぼ同様です。特にゾーンの数が多い方がハローが強く出ている点は同様です。ここまでの写真と同様にバリ島の猫の木彫りについても霞のかかり具合がゾーン数の増加と一致しています。夜の庭を明るく照らすように作られたハミングバードのソーラーライトです。透明なガラス製であり、ゾーンプレート写真としては苦手な対象です。この場合は予想通りゾーン数が少ない方がシャープに写っているとはっきり言えます。ここまでのところゾーンプレートのゾーン数を増やすと写真はシャープにはならず、むしろソフトな感じが増していくようです。それはどうしてなんでしょう。一つの理由はゾーン数を増やすとゼロ次解説光が当たる面積が増えるためにハローの効果が強く出るためと考えられます。もう一つはゾーンプレートはもともと波長×焦点距離が一定値になるような光しか収束させないということがあります。今使っているゾーンプレートは可視光の中心波長の550ナノメートルに合わせて作っていますから、焦点面上では波長が550ナノメートルに近い光しか収束しません。そこでまずゾーンの数を変えたときに焦点面の前後どの程度の範囲に光が集まるか計算したものがこのグラフです。予想通りゾーン数を増やすと焦点を結ぶ Z の範囲が狭くなります。Z 軸と波長で決まる平面の中で光が集まる範囲を求めました。これも予想通りゾーン数が少ない方が広い範囲に光が集まります。一つの造面上に広い波長範囲の光が集まっています。波長550ナノメートルの光の焦点面上にどのような波長の光が像を作るか調べたグラフです。左に示した9ゾーンの場合は波長500ナノメートルの光も波長600ナノメートルの光も焦点の位置にはっきりした像を結びますが、右に示した81ゾーンの場合は青い曲線で表した波長500ナノメートルの光も赤い曲線で表した波長600ナノメートルの光も像を結んでいません。このようにゾーン数が多い時にはごく狭い波長範囲の光しか像を結ばないことになって像の鮮明さが失われていると考えられます。比較的少ない波長範囲の色の被写体を撮影して調べてみました。最初は紫色のつる日々草です。上の写真がゾーン数9、27、81のゾーンプレートによるもので、下にレンズによる写真を示してあります。ゾーン数が多いとハローが強くなりますが、波長範囲が狭いと考えられる花の部分の
構造は比較的はっきりと映し出されていました。黄色い花の姫琉金花です。この写真もゾーン数が多いとハローは強いけれども、基本的構造は比較的よく映っていることがわかります。このように被写体からの光の波長範囲に関連してゾーンプレートのゾーン数の大小の効果もある程度写真から見て取ることができました。ここまでの結果をまとめると、ゾーン数を増やすと主要な光である一次解説光がシャープに集まりますが、ゼロ次解説光によるハローが力を増したり波長分散の効果が際立ったりするので、写真がシャープになるかどうかは被写体からの光次第ということになりそうです。最後までご覧いただきありがとうございました。このチャンネルではゾーンプレート写真の説明や作品の他にも、見えない光である赤外線や紫外線による写真についてもいろいろ扱っています。どうぞよろしくお願いいたします。